体育館よりもでかくてな、いかにもツイスト大会にぴったりって感じだ。よかったじゃねえか。なあ誠、俺また旅に出るよ。なんだよ、俺せっかく一緒にやろうって言ってたのによ。行くんだったら終わってから行け。塚本もな、またお前と一緒にやれるって喜んでんだぞ。俺がやったんだよ。え？俺がやったんだよ。何の話だよ。俺が電話させて体育館使わせないようにしたんだ。悪かった。だけど帰っていいとこ見つかってよかったじゃねえか。頑張れよ。じゃあ。待てこれ、おめえ何やったか分かってんのか。だから悪かったっつってんだろ。てめえは軽いんだよ。何もかも軽いんだ。格好つけて分かったようなことばかり言いやがって。旅に出るんだ。てめえみてえなやつはな、どこに行ったって一緒だ。一生行き場所なんか全部話してんだ。何でこれ今日な、てめえのその腐ったことを叩き直しちゃうからな。かかってこい、この野郎。さあてめえだけで俺の気持ち分かってたのか。くそくそほら、あつだ。おいあつだ。ああ、やめて、お姉ちゃん止めろ。根性が腐り始めたのはな、あの時のあのエラーしたときやだ。そういうしゃーすねやって、いつまでもグズグズ根に持ちやがってよ。誰になって失敗するのだろうだろう。それだけだった。俺たちの高校、大森工業高校、あの頃結構野球強かったんだよ。塚本がキャッチャーでキャプテン、俺主田誠がセンター4番、八田津田は8番ライト。2年の時夏の都大会でベスト8決定戦まで行ったんだ。5対4で俺たちはリードしてた。9回裏ツーアウト満塁、こいつを取ればベスト8、甲子園だって夢じゃねえ。ツーアウト、ツーアウト、しまってこうぜ。9回裏ツーアウト満塁、大森工業熊田セットポジションから投げました。ボールボール、ツーエンドスリー。9回裏ツーアウトフルエボールカウント、ツーエンドスリー。大森工業絶対絶命、フォアボールで押し出し同点、スリーポで逆転か。ストライクアウトでベスト8進出。これ塚本6番上田君、ヒットピッチャー熊田を見て熊田君に打って投げた。まあ、あいつのエラーで負けたんだけど、でも勝負だよ、しょうがねえんだよ。だけどあいつ、それから練習もダラダラしてるから、3年の時にレギュラーも外されて、それから食い始めたんだ。誰にだって失敗することはあるじゃねえか。走り続け、追い続け、
よかった明日は晴れかなただいまー雨か待ちなお前1年ぶりに帰ってきたと思ったらどうしたんだいその格好はバイクに転んじゃってさ明日5時に起こしてくれよ5時ってお前そんな体でこんなもん大したことねえよ明日5時に起こしてくれよな待ちなお風呂でも入ってさっぱりすっか明日はいよいよ晴海の倉庫でみんなの夢を乗せた新人大会が開催される誠も仲間たちもみんな泊まり込みで徹夜で働きながら明日を待っているつかちゃんも寺門も今はもう会社のこともアメリカのこともどこやら新人大会のため夢中になっているそしてみんな息を潜めて明日を待っている。ああ、ですです。ただいまマイクの試験中です。ワン、ツー、ワン、ツー。本当ね。ずーっと駅の方まで人が並んでる。あ、メリー、ステージ見た？マコトの真っ赤なキャデラック。ステージの真ん中にデーッと乗っかっちゃって。かっこいいわよ。本当？おい、お前ら来たか。あ、モテが花輪君、帰れねー。ずらっと並んですげえだろ。会場の中もバイト機がいっぱいですごい雰囲気よ。お兄ちゃんたち、泊まり込みで頑張ってからね。お前ら、来てくれたか。よし。昨日の作戦通り頼むぞ寺門表の道路と駐車場を整理しろ警察から目撃してるぞ開発頑張れってお客さん入れろって騒いでるよ分かった分かった分かった寺門ステージ30キロの音が近所に聞いてこい早くしてよ入り口壊されちゃう皆さんスタンバイしてくださいスタンバイしてくださいおい試験通りは2、3人回してくれ探っきりだぞおい寺門ちゃん誰かを連れて試験通りまではい作れちゃいくよ3000落ちれば銀座の街に赤い日青い日の要塞ロケンロール絶好調あらおばさんお父さんサイコさんも来てくれたのちょっとすごいじゃないの銀座の方まで並んでるわよすごい花輪とバンコックじゃないかあんたたちもやるわねしげくんのお父さんが用意してくれたのおいなんだなんだ葛飾の雷とかが何十代も来てあんたとしたいって言ってんのどうするよ下手すと殺されんぞそうややこしいのが来やがったなそれ僕も友達です僕行ってきますあいつ何者なんだよおいステージスタンバイだぞ解消していいぞおいスタンバイよスタンバイお願いしますスタンバイお願いしますスタンバイさんが2通りから3通り1枚で通知と出すことですか運命の分かりおいスタンバイ何やってんだこのためで早くスタンバイしろ OK よしみんな始めるぞ解消しろ Ladies and gentlemen 今宵はレッドキャデラックがお送りするサタデーナイトキャデラックツイスト大会にこんなに集まってくれて Thank you everyone OK OK 盛り上がったところでサンセット落ちれば銀座の街に赤い日青い日ネオンサインそのまた先の晴海の港紳士祝場が集まって朝までツイストロケンロールここまで来るのにいろいろあったけどこんなに集まってくれて俺は嬉しいぜ今夜は俺たちだけじゃないここに集まってくれたみんなのツイスト大会だ1等3番2等2番3等1万円ツイストダンスコンテスト運命の分かれ道サタデーナイトキャデラックツイスト大会ファーストナンバー本当のやつらがクールに決めるぜクールジョーズプレゼンティッドバイ塚本やるとさ
メリカあっちゃんだって年取っておじいちゃんになってまで突っ張ってられないでしょ。じゃあ何かい、アメリカに行けば俺はジジイになっても突っ張ってられんのかい。わかんない。でもアメリカには赤と白だけじゃなくてもう一つ青いのがあるのよ。その青いのの目だけ私あっちゃんに何かがあるかもしれない。もしかしたら幸せになれるかもしれないもん。世話になったなー。いいんだよー。
繰り返し。
지하는